上溝中坂下交差点奥が、起点側、左手前が、終点側芝溝街道の標識表示寿司大橋、交差点手前が、起点側、奥が、終点側大倉交差点左側方向が、都道57号、右側方向が、都道18号、多摩市方面神奈川県道、東京都道57号相模原大倉町線は、神奈川県相模原市中央区上溝から、 東京と町田市大倉町を結ぶ主要地方道である。神奈川県北部の相模原市と東京都南部の町田市を結ぶ幹線道路で相模原市中央区内の上水本町交差点の県道相模原千ヶ崎線より分岐して等身し、都県境を越えて町田市内の鶴見川に沿って行き、金井入口交差点で主要地方道、世田谷町田線に接続する。途中、 相模原市内の淵の交差点で国道16号と平面交差し、道市内の2つの鉄道である JR 相模線、上溝駅前と JR 横浜線、淵の部駅前付近を通過する。踏切はなく、主要地方道相模原大倉町線が JR 横浜線の線路をアンダーパスする。町田市内の区間は別名、芝溝街道と呼ばれる。 相模原市内区間では、雨流線の愛称もある、平成22年時点での相模原大倉町線の交通状況について、ありがとうございます。